はい、どうも、ウズです。今回はプレイステーション5のスパイダーマンですね、スパイダーマン。はい、こちらですね、マイルズ・モラレス。こちらをクリアしましたので、ストーリーですね、ストーリーモードクリアしましたので、ちょっと感想の方、PS5 のね、感想と含めてお話したいと思います。まあ、やはり、プレイステーション5発売と同時に発売されたタイトルの一つなんですけれども、まあ、やっぱりプレイステーション5に合わせて発売されたタイトルなので、プレイステーション5の新しいコントローラー、デュアルセンス、こちらを活かした、その振動の使い方とか、まあ、そこまで活かしてはいないですけど、まあ、全体的な、ボタン操作だったり、ここのね、タッチパッドだったり、使う操作があって、すごくプレイステーション5で遊んでる感は味わえました。で、特に音ですね。音は素晴らしかったです。音楽自体が素晴らしくいいものが多くて、私はほぼほぼのプレイをこちらのワイヤレスヘッドセットで聞いて遊んでいたんですが、まあ、このヘッドセットでも、その立体的な音が楽しめるところがあって良かったですし、さらに、やっぱり有線で繋いだ場合、私はプレイステーション4やパソコンのゲームを遊ぶときに、こちらのアストロのミックスアンプっていうのも使っていたので、これをちょっと PS5 で繋いでみたら、まあ、使えるんですね、実際のところ。まあ、ヘッドセットは別に自由に自分で選んでいいと思うんですけれども、今回はちょっとそのまま合わせてアストロのヘッドセット使ったんですが、まあ、音がやっぱりいいですね。よーく聞こえる。すごいよく聞こえた。まあ、なので、まあ、ちょっと今回はね、ヘッドセットのレビューじゃないんで、まあ、あれなんですけど、スパイダーマン5、音楽も非常に良かったです。あと、打撃とかのね、効果音とかもやはり素晴らしいものがあって。で、映像に関しても間違いなくプレイステーション5クオリティですし、すごい細かいね、ところまで書き込まれていて。まあ、全体的に映画の中で自分がちょっとこう、主人公になって、スパイダーマンになってっていう気分が味わえる、非常にいい体験でした。まあ、ただ、アマゾンレビューで書かれていたように、メインストーリーはめちゃくちゃ短いです。ボス的なキャラクターもほとんど登場しませんし、やってることは、まあ、ニューヨークの中でのサイドミッションをね、細かくこなして、まあ、同じような戦いをね、何回も繰り返して、探し物見つけて、がメインになるゲームで、メインストーリーは、どうなんだろう、英語は一本分のストーリーぐらいあるのかな？そこまでもない気がするな。はい、本当になんかちょっと、あ、これで終わっちゃうんだっていう感じですね。で、ラストに、ちょっと宿敵的なね、敵キャラクターのちょっと演出があって、まあ続くみたいな感じになるっていう、はい、そんな感じのスパイダーマン5でした。ただゲーム中にスキルの解放とかスーツの解放っていう面では、まあちょっとゲームらしく楽しく遊べてますし、まだアンロックできてないものも私もいっぱいありますので、ニューゲームプラスっていう強くてニューゲームっていう要素もありますので、それをやらないと解放できないスキルもあって、はい、2周目の方もちょっとこれは終えたいなと思います。まあ、そういう意味ではストーリーが短いっていうのはちょっといいかもしれないですね。2周プレイするのにはすごい最適です。はい、ということで、今回私はプレイステーション5で最初に遊んだ、スパイダーマンマイルズ・モラレス。すごく楽しめたけれどもボリューム不足っていう、まあ、お決まりのちょっと感想を述べさせていただきました。まあ、ただ、私は PS4 で発売されたスパイダーマンリマステッドが一緒に遊べるタイプのものを購入してますので、こちらの方も遊んでみて、さらにちょっと感想が得たらなと思います。どうなんだろう、スパイダーマン元の作品はボリュームあるのかな。こっちもあまり情報知らないんですけど、はい、ということでゲーム感想の方は終わりにしたいと思います。私の YouTube チャンネルはこのようにゲームの話をすることもあるんですが、私が好きなので、あとはカメラの話を中心にいろいろな最新パソコンとかガジェット関係のレビュー動画も上げております。そういうものが好きな方はぜひ、動画の方をいろいろ見ていただいて、気に入ったらチャンネル登録お願いいたします。ではまた別の動画で。バイバイ。ちょっとこの後にですね、私、福島県の方にお仕事で出張行くんですけれども、2泊3日かななんですが、ちょっとどうしよう。プレイステーション5持ってはいかないか。でも気持ち的には持っていきたいんですけどね。うん、モニターもあるし、ちっちゃい。まあでもやめとこう。毎回ね、ニンテンドースイッチとかね、宿泊が必要な、お出かけの時は持ってくんですけど、大抵何かこうパソコンで作業とかね、いろいろやり出すと、ゲームしてないので、うん。PS5 はやめとこう。ちょっと荷物にしかならない。はい、終わります。